毛が抜けて大人と同じような模様に羽が生え変わるのはあと2ヶ月後ぐらいになります。で去年5月にですねもう1羽ヒナが孵化していまして、その個体はもう巣立ちを迎えているんですが、今ちょっと見当たらないですね。で、違いがありまして、くちばしが黒っぽくて、胸のところの色鮮やかな黄色いのがまだ薄いのが去年の5月に生まれていて、巣立ちを迎えた個体となりますので、哦，你看它走路的样子，好笑了。ペンギン館では全部でキングペンギン17羽飼育しているんですが、この散歩はですね、その時ペンギンだけを連れて行くようにしていますので、歩きたくないのはここに残ります。なので、全部で何羽が行くというのは、その時になってみないと分かりません。数が少ない時ですと6羽ぐらいしか行かなかった時もあるんですが、これはペンギンの気分次第で変わってくるので、ご了承いただきたいなと思っています。でこの散歩はですね、冬になるとあまりキングペンギンプールの方で泳がなくなるので、その運動不足解消のために始めています。でペンギンというのはですね、ほとんどが一生のうちの6割以上は水中での生活をしていますので、この丸っこい体型っていうのは泳ぎに適応した体となっています。で泳いだ時に足が水の抵抗を受けないように邪魔にならないように体の一番